切らないいびき治療パルスサーミアが話題です。こちらはいびきと日中の強い眠気に悩んでいた30代男性の治療の様子です。いびきをかいていて眠りが浅い方は、ここの軟口蓋と呼ばれる喉の奥の粘膜が緩み、気道が狭くなっていることが多いんです。いびき治療というとメスで切除する手術を思い浮かべる方が多いかと思うかもしれませんが、パルスサーミアは切らずに粘膜の奥深くへ直接アプローチする治療法のため、痛みもほとんどなく、体の負担も最小限です。粘膜をしっかり引き上げ、気道が開くことでいびきの改善や睡眠の質の向上へとつながります。こちらはいびきや日中の強い眠気で悩んでいた患者様の一例になります。粘膜がしっかり引き上がってますね。治療は15分程度、ダウンタイムもほぼないので、隙間時間に治療を受けられるとよく患者様より嬉しいお声をいただいております。いびきに悩んでいる方は放置せずにお気軽にご相談ください。